録画してて、はい、では今週も自作ゲームを始めたいと思います。タイトルの通り、シューティングゲームタイプ1、はい、じゃあタイプ1グラディウスをモチーフにした自作ゲームをやりたいと思います。このゲームは、まあ5年ぐらい前に最初 JavaScript でこうちょこちょこ書いてたんですけども、まあどんどんこう規模が大きくなるにつれて、ちょっと JavaScript だけでは限界を感じて、去年の年末ぐらいに、まあ、JavaScript で出来上がったものを全部 TypeScript に切り替えて、まあ、今に至るという、まあ、このアプリっていうんですかね、一応あの React をベースに作ってるんですけど、でも React はですね、このキャンバスタグを生成してるだけなんで、実際はもう、このキャンバスの中の処理がもう9割9分ぐらいな、そんな感じですね。で、ウェブパックでビルドして FTP に上げてるみたいな、はい、そんな感じです。で、今これはステージ1なんですけども、まあ砂のあのステージで、砂場からこう竜だったり砂の鳥が出てくるので、それを避けたり、まあ破壊したりで、竜の場合は口からこう弾を出すんですけども、一部のパワーカプセルをもう吐き出したりしてですね、で、それをパワーカプセルを取ってこうパワーアップしていくみたいな、そんな感じのステージです。ちょっと怖いですね、後ろからガンガン出るので。よし、あーダメか。これは一面のボスですね。砂のライオンです。このデザインとか効果音とか音とかは全部自分で作ってます。で、デザインの方は iPad で、なんというアプリか忘れちゃった。あ、メディバンペイントっていうので、ドット絵という形で、これら全部絵を描いています。で、効果音、音とかは全部ガレージバンドで作りました。はい、これは2面の石のステージで、グラディウス2の、まあ、氷のステージをモチーフにしています。このように大きな、石の塊を破壊すると、ちょっとちっちゃい石にこう分裂していって、でそのちっちゃい石を破壊するして壊すという感じですね。まあ硬いんですけど、石が
でもこういうフル装備であればですね、こうやってどんどんショットしていって、でこういうレーザーだと一応ワインこういう感じでワインダーできるんで、よりこう広範囲にダメージが与えられるんじゃないかな。ちょっと迫られてる感はあるんですけど、こうやって避けておけば大丈夫かな。でこれは2面のボスで、あのクリスタルのボスをモチーフにして、これはあの一応石をベースに描き上げたものです。まあ、攻撃自体はまあ本家と同じ感じで、はい、2面をクリアしました。で、3面は火山のステージになります。今この画面はですね、Windows 11 で、Edge っていうブラウザーを使って今ゲームをしています。でコントローラーは、8bitdo っていうメーカーのアーケードスティックっていうので、それを使ってゲームをしています。でこの Windows PC なんですけど、これがその超小型 PC を使ってます。で一応 SSD なんですけど、冷却装置がないんで、まあ固体がもう熱々の状態です。で熱々の状態でいるおかげで、まあ多分処理が抑えられちゃってるんですよね。だからちょっと今これのプレイがちょっと若干遅い感じになってますね。よいしょ、よし。あー、ここダブルが良かったかも。あー、よかったよかったよかった。で、来い、よし、ナイス。これが中間地点ですね。スクロールが止まって、このようにこうちょっと大きめな敵で、しかも硬い状態なのがこうワンサカ出てきてですね、これを破壊する感じです。この一番装備なんですけども、まあグラディウスの、まあ、大体一番装備とか A 装備とかで、まあ、常にこうなんですか、装備の順番っていうかリストとしては一番最初に来る装備なんですけども、まあ、グラツのですね、あのレーザーの緑がなんか妙に気に入っててですね、あ、これはグラスリーのボスをモチーフにして自分でこう絵描いて、
あまり喋るとあの攻略方法を忘れちゃうんで一応これあのタイプスクリプトでそのレーザー反射レーザーじゃですね反射レーザーの出る順番をこう実装しているので、まあ、こういう感じでコツが分かればこう反射レーザーを避けていけるっていう感じですね、まあ、もちろん倒してもいいんですけど、まあ、今回はちょっと避けの方で、これは次が最後か喋ってると順番を忘れちゃうんでちょっとここは集中してはいこれで終わりかなでさっきの一番装備の話なんですけどもまあ大体このレーザーって青がいいとか言ってるんですけど僕は緑が意外に気に入っててでこうバリアも緑なんでなんかそれが妙にかっこいいなと思ってこういう感じですねなので緑で実装していますでミサイルはやっぱグラスリーのあのミサイル2連射がすごい気に入っててですねなんか一発だったら物足りない感じがするんですよねで2発だとなんかすごいかっこいいというかそんな感じがしたんでもうこれは最初の実装段階でもう2連射っていう風に決めてましたあちなみにこれは今モマイモアイじゃないですモーマイというステージですまあ進め方は本家と同じで口からこうリングを吐き出すのでそれをこう破壊してしつつ前に進めていくという感じですよいしょあ今危なかった壁にぶつかるあー後ろからですねめちゃくちゃ大量にリングを吐き出すんで攻撃を自身の攻撃を怠るともう何ですかリングに囲まれてやられてしまうのでまあこういうフル装備でやればもうガンガン。こう上下スクロールしながら倒して前へ進んでいくっていう感じですねで、トーテムですねまあ、ちょっとこの Windows PC の、まあ、スペックが、まあ、あんまり、いいもんじゃない、まあ、もともとなんか、デジタルサイネージ用の、まあ、PC みたいな感じそれをこう無理やり、ゲームに出てる感じですねはいで4面のボスになります、大きなモアイがモマイが3体登場してで口からちっちゃいモマイを吐き出しますまあフル装備なんで、まあ、こういう感じで、まあ、とにかく撃ちまくればあの破壊できるんでそんなに難しくはないんですけどまあ初期装備っていうんですか装備が何もないとかなり辛い感じですね大量の敵
の状態になるんで、それをこう避けていかないといけないっていう感じですね。はい、4面クリアで、5面は細胞ステージです。触手が登場する、まあ、細胞壁と触手がこうコンボで出てくるんで、まあちょっと最初は大変なのかもしれないのかなとは思うんですけど、こう触手のですね、腕がこう前に出てくると、こうなんですかね、触手本体にこうなんですか、 その腕がこうブロックされて、触手のコアの部分が当たらないっていうのがあるんで、ちょっとそこは例えばレーザーだったらこういう風にワインダーで攻撃するしかないのかな。あるか、この振りでこの後のやつで、あ、このノーマルミサイルなんですけども、これは、まあ、こういう感じでよく見ていただくとこう登っていけるんですね。まあ、あのグラスリーがそのなんですかね、条件によっては緩やかな坂だったらこう登れる、それに踏襲してるというか、やっぱちょっと登れるのっていいですよね。なんか全て登れるっていうわけじゃなくて、一定のなんですかね、割合、なんか条件が揃えば登れるっていうのがいいのかもしれないですね。なんか全部登れるってなると、ちょっとあまりにも強すぎる、有利になりすぎるのかなとは思ってるんですけども、で、これがボスになります。細胞をですね、吐き出すんですね。あー、危ない危ない。こういう風にショットするとでっかくなるっていう。まあでも。この場合は、まあ、どんどん打ち込んでいけば、こういう感じでもう倒せる。ちなみに2周目っていうのも実装してるんですけど、2周目の場合、細胞から何ですか、打ち返し、その倒した後の打ち返しがあるんで、そっちの方がかなり大変になってくるんじゃないかなと思います。次は、炎か。まあ、グラスリーの炎ステージを踏襲してるんですけども、この炎はですね、見ていただくと分かるように破壊できるんですね。ちっちゃい炎になったら、最初はでっかい火の玉が出てきて、で撃つと中くらいの玉に分裂して、でさらに火の玉に分裂されると。で小さい火の玉の状態で初めて
ダメージを与えられるっていう、ちょっと特殊なルールにしています。で、確かこのタイミング、あ、ちゃった、後ろから来るので、まあ、こういう感じでオプションを貼って後ろからの攻撃に備えるっていう感じですかね。まあ破壊できるんで、こうフル装備だったらもうガンガン撃っておけばいいかな。あ、破壊、よし、おー、パーフェクト、オッケー。で、ボスが長い胴体で、そこに長い胴体の前後にこう頭があるボスです。お、素晴らしい。その口から火の玉を吐き出してですね、で、火の玉、飛んだ火の玉はこのように一定時間経つと、360度こう分散、分裂するっていう、こういう感じでですね、かなりの数の火の玉がに状態になるんで、早めに倒さないとこう火の玉に迫られるみたいな、はい、そんな感じになる。さあ、この次のステージが、木をモチーフにした、ステージなんですけども、これがもうね、かなり厄介で、こう、まあ、スピード、スクロールスピードが速くなるんですね。こう、くぐっていって、くぐっていって、あー、怖い、あー、やべ、カプセル取ってしまったが、どうだい、あー、ダメだな、保険取れないか。あ、もう青カプセルの頻度がすごいな。はい、いよいよ来ました。あー、何やってんの。こういう感じで戻り復活です。戻り復活して、あー、もったいないね。はい、じゃあこれを避け、あー、怖い、あー、結構ですね、迫られてくる。おお、あ、いけた。おお、うん、これでいけるんじゃないかなと。はい、おお、今回は調子いいっすね。先日よくこのステージでやられてて、ちょっともうプログラム変えようかなと思ってやったんですけど、時間がなくて全然そのままにしてたんですけど、今回は無事に行けた感じですね。いやー、ちょっと休憩、消えて、で、次ボスになるんですけど、まあグラツのテトランを
一気にデザインしたやつです。意外に硬いんですよね、壁が、うん、遮蔽板が。遮蔽板硬いし、で弾打ってくる間隔も意外にこう短いっていうか、だから結構弾出してる感じですよね。まあ、一応ランダムで時期をに時期の方向にしたりそうでないようにしてるんで、まあそんなにこうハードルが高くないかなとは思ってます。ちょっと自爆待ちにします。自爆モードに入る。これこの敵にやられるとさっきの戻りの場所になって、でまたあの木のブロックとこうまた遭遇するんで、もうそれは嫌なので、はい、あ無事にクリアできたので、で次はボスラッシュです。まずはまあおなじみのと真剣に、よし。でここで、あちょっとスピードが、まあいいや、スピード取っちゃえ、いけたろ一周目だから、よし。でボスです。まあビッグコアの、なんでこのデザインにして作ったんだろうな、なんかをモチーフにした記憶があるんですけど、まあ攻撃は本家と変わらずです。まあちょっとレーザーが4本のレーザーがこうどんどん加速していくようにはしてるんですけど、ちょっと分かりづらいか。はい、倒しました。でもう一つ目、次のボスですね。これあのマーク2です。このボスが結構こう力入れれたっていうかデザインですね。まあ2つのコアを破壊するんですけども、なんかそうこのゲーム自体デザイン本当今まで絵を描いたことがほとんどなかったんで、で、まあ、最初絵が汚かったんですけど、まあ、何度か描いていくうちにこういうボスラッシュに出てくるようなテイストが描けるようになって、でさっきのボスが、まあ、僕の中ではその当時の会心の作品だと思います。あ、これはこれちょっと意外に強くてですね、こう レーザーがワインダーするっていう、だから後ろにいたらもう多分やられちゃいますね。でこのボスは、まあ、上下にこう弾をですね撃ちまくってるんですけども、中のコア十何個あるんですけど、これ全部破壊するっていう。よし、うん、調子いい。今日はやっぱレーザー綺麗ですね。自分で実装してて思ったんですけど、でこうやってワインダーしてこう耐久性のない敵をこう一度にこう倒せるこの感覚がいいですね。あ、でこのステージはさすがにダブルです。でちょっとこのステージがまあ狭い通路が多いんで、ちょっと今のス
ピードでちょっと気をつけて前進んでいく、感じになりますね。この後ろから出てくる敵がすごい厄介ですよね。この歩くやつが。よし。あー倒せねえか。ほぼ真上なんで、こうバーティカルとかだったら楽なんでしょうけど、これが大変です。よし、あべ、よし、あべ、ぬぬぬぬぬぬぬ、危ねえ危ねえ、よし、あ、今回順調ですね。よし、よし、こう先にハッチを倒してですね、こう敵をがこうワンサカされる前に倒しておくと、まあ余裕が出てくるっていう感じですね。で、カニみたいな敵が出てくるんですけど、まあ上のルートはカニ出てこないんで、出ないとクリアできないんで、これよし、ジャンパー怖えな。すごい迫られてく。危ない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 。おお。よかった。レーザーしちゃおうか。よし。破壊しろ。できねー。さあ、ここ、あー、レーザー来るな。危ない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 。よし。ね、もう3の要塞にあるレーザー、回転レーザーよりはもうはるかに楽です。で、こういう感じでこれが大量に出てくるので、あ、お、よし、ナイス、うん、バッチリ。あー、今回調子いいっすね。よし、じゃあ前に出ても特攻で倒しましょう。よし、カメラ、まあフォースあるんで、よし、じゃあ倒して、あ、真ん中がいけるか。よし、はい、クリアで、カプセルを取れた。うん、順調ですね、今回は。珍しい。ここまで34分、だから1周するのに、まあ、30分くらいですかね。はい、2周目です。じゃあここでダブルにして、ちょっと広範囲で、ダメージを与えるようにしましょう。で、 2周目、打ち返しが出てきます。2周目になると、画面内にこう登場してくる竜の数が、まあ、ちょっと増える
で6匹までかな。なんで早めにこう倒さないとですね、その竜から出してくる弾に押されてやられるっていう可能性もあります。こうやって後ろからですね。おお、あーやばい、あーやばい、危ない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 。本当はその竜が砂場に入ったらこうなんか沈むようなシチュエーションを作りたかったんですけど、ちょっともうそこまでロジックが考えつかないんで、もう貫通するような感じで砂場から登場してくるくせに自由にこう渡り回れるみたいな。あ、でもそんなに、まあ、フル装備もあってか、そんなに、はい、なんだろう、竜がたくさん出てくる感じだわ。あ、危ない危ない。ちょっとフォースフィールドの準備をしようかな。まあ、ミサイルだとこう火体的に結構有利なところがあって、まあ、通常ショットとかショットだと一発分の、当たり判定なんですけど、ミサイルだと2発分ダメージをこう与えられるように設定しています。あー、ちょっとキャラが多いせいか、まあ、重くなっちゃいますね。まあ、こうやってですね、上に上にこう進んでいって、あー怖い、よし。で、次レーザー、レーザーの状態、よし、 OK、 完璧。まあ、このボスは2周目はあんまり変わらないです。もう破壊しちゃってるんですけど、今一瞬出た砂の玉なんですけど、これはちょっと速くなるぐらいで、打ち返しがあるという感じで、フル装備だったらそんなに難しくないですね。石のステージです。石は、まあ、1周目と同じで打ち返しがないんで、そんなに難しくないかなと思います。ワインダーかけると、あ、怖い、あー嫌な位置に石がここで、よし、これバリアなかったらかなり難しかった気がします。まあでも一応コースじゃない時のそのランクですか、そこは調整しているんで、また状況が変わってるのかもしれないですけど。で、最後は大量に石が出てくるので、もうここではもう破壊しまくって前へ進める。
よし、まだ一機もやられてないんで、今この上にあるスコアの下にある残機数、これ10個までしか表示してないんですけど、実際は10個以上あるんじゃないかなとは思います。一応8万点エブリーで、時期が増えるように実装しています。これ遮蔽板破壊すると打ち返しが来るっていう。はい、2面クリア。さあ3面がちょっと、この辺がいよいよ本気にならないと、もうやられると、途中でやられるともう無理ですね、クリアが。これどうしようかな、ダブルにしようかな、怖いんで。あ、最初からダブルにすればよかった。だったら、よし、まあ、ダブルがこう前方向の、斜め上前方向のダブルなんで、まあこういう今のこうハッチを、ハッチが倒しやすい、こんな感じですね。ちなみに、このステージにあるこの上下のやつなんですけど、これはもう当たり判定ないです。まあ、ブラウザゲームなんで、あんまりこう、なんですかね、シビアにしちゃうと難しいんじゃないかなっていう、まあ、なんていうんですか、このブラウザの、キーイベントがあんまりこう、シビアなこう反応をしてくれなさそうな感じがするんで、まあ、ちょっとこう難易度をこう抑える意味での上下の当たり判定はなしにしています。よし、あーっと、よしよし、いいタイミング でここはやっぱダブルかな。上から来る敵が大量に押し寄せてくるんで、本当はこれテイルガンだったらもっと楽なんだとは思うんですけど、よし、いいタイミングで、よし、ナイス、いいっすね、運がいい。青カプセルはこの JavaScript のマスランダムで赤と青をこう振り分けてる、だいたい9対1の割合ですかね。まあ、こういう感じでダブルでも倒せるんですけど、やっぱ敵が硬くてかつ早く動くんで、まあ、ああいう感じで、なんだろう、結構もう進んじゃってしまう、その敵が、うん。まあ、ここでレーザー、あ、レーザー取っちゃったけど、どうしようかな、やつ取ってもいいけど、あのパで短いレーザーっては2周目早かったか忘れちゃったんで、ちょっとこれは逃げます。よし、まあ、これは2連射ですね、このレーザーは。なんかね、3連射でも4連射でもできるような実装にはしているんで、まあ、このゲームでは使わないですね。まあ、そういう風に実装できるようになったっていう。あれ、なんだ、
な。あー危ない。いいかな。よし、で最後はまあまあ、ああ怖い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 。もうよし、ナイス。やっぱ調子いい、運がいいっすね今回は。まあ、一番そ大好きな一番装備でここまで来られるっていうのがいいっすね。さあモマイの2回目。2回目だとモマイのリングが、まあ、大量に吐き出してくると同時にそのリングもちょっと速くなってる感じですね。打ち返しはモマイ自体の打ち返しはないです。こういう感じですごい大量にリングを吐き出し、さらにスピードが速い。できなかった。あ、いいタイミングで青カプセルが今見えましたね。なのでここで、おお、あ、やべ、バカ、ダブルはここはまずい。あのボスでやられますね。打ち負けるです。ここはコースを大きい状態で維持した形で前に進めたい。いけるか。もうこの今 Windows PC がめっちゃくちゃ熱いんですけど、でもまあよく動いてるな。このあー、やばい。あーやっぱそう、そうなんですよ。パワーカプセルが1個足りない。まあなんとかなるかな。レーザーは結構強いんで、いやもうグラスリーの、僕グラスリー開け捨てでゲームしてる。ん？開け捨てでいいのか。もうレーザーが弱くて、それグラじゃねえよなみたいな風に思って、なんかレーザーで倒せるっていうのがやっぱこのシューティングのいいとこじゃないかなとは思って、こういう感じでレーザー結構強い状態にしている。うん、打ち返し弾半端なかったっすねさっき。よし、まあこれは気をつけて弾をうまく避けて、よし、ナイス。うん、素晴らしい。まだ一匹もやられてない。でここで張り替えと。よし、
前回は2番目スプレッドボムの装備で最後、ま、最終ステージ2周目の最終ステージでやられちゃったんですよ。まあ、やっぱレーザーだといいかな。よし、うわぁ、この特殊の打ち返し、こんな大量に出てくるロジックにしたっけかなぐらいな、あべ、ちょっとこういうことがあるんですけど、まあ、声もこう上下に壁があるんですけど、こんな感じで当たり判定はないように。一応あの画面内に打ち返しする、弾の上限はあの設定しています。あ、そう、こういう感じで今3つしか出てないですね。だから画面内にある弾の数を見て、弾の打ち返しの調整をしているっていう感じですね。早めにこう倒さないといけないんだけど、さっきのあの話した触手の腕がこう前に出てくるとこうコアが破壊しづらいっていう。じゃあこうやってワインダーでぐるぐる回して、でこの狭いとことかはちょっと なんていうんですかね、気をつけて避けるって、全然攻略もなんもなってないんですけど、よしで、よし、コースで攻撃、あ、危ねえ。さあこのボスをどう攻略するか。よし、でここでピッチャー、よし、ナイス、出ました。で、ここのボスなんですけど、さっき1周目で話してたんですけど、こいつから飛び出る細胞がこう壊すと打ち返しが来るんで、よっ、来た、早めに倒せ。よし、まず手前を破壊したい。手前、よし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 、あぶねー。あ、こう、そうそうそう、こういう感じ、こういう感じでですね、多分スピードが速くなって画面の外にまで行っちゃうんですよね。で、なんか気づいたら画面外から現れてくるみたいな感じで、ちょっと怖いんですよね。おー、ナイスで、よし、まい、ナイス、おお、よかった。はい、ここで次は炎は1周目とそんなに変わらないはず。ちょっと火の弾のスピードがちょっと速くなるぐらいか。そっか、うん、早いですね。早い。結構その大きな弾と中くらいの弾が、火の弾が無敵なんで、こうちっちゃい火の弾になった段階で結構迫られてくるんですよね。まあ、あのこのゲームの横幅が長いんですよね。あの一応キャンバスで 1000×500 ピクセルのサイズであの実装してるんで、まあ、横幅はこう長い分、まあこういう火の玉に関してはまあ横長の方である意味有利
なのかな、だったのかな。これがプレイ画面が細かったらちょっと大変、まあロジックで直せばいいんですけど、あーこれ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 、そうそう、今ちょっと焦りすぎて火の玉に当たっちゃいましたね。まあやっぱ早いんですよね。まあだからまあ2周目だからまあいいんですけど、3周目もっと早くなるのかな。さあ来た、ここはうまく逃げたい。よしよし、おお惜しいな、すげえ。このボスはですね、こう画面端に行かせて、こうなんですか、画面内にこう弾を吐き出さない、この分散しちゃうんで。で、壁に当たる、弾が壁に当たると消えるんですよ。だから、こうやって、端に誘導させててですね、もうこんな大量に弾出てくるんで、で、結構胴体が長いですよね。長すぎたかな、これ。あー、危ない。おー、当たっちゃった。まあいいや。一応、一発だけの判定なんで。どっから来るんだ、あ、下か。よし、あのミサイルは2発分に当たるんで、ミサイルをどんどんこう当てればいいんですよね。よし、ナイス。ちなみにあの散らばった胴体の当たり判定はないです。はい、そこはスーファミ版のグラスリーとはちょっと異なる仕様にしてます。さあ、あーここどうだろうな。まああの火のスピードも速く、あの最後のとこですね、木のスピードが速くなるし、ここに関してはまあ弾のスピードが速く、あやばい、間違えた、コース間違えた、いけるか、あーいけた、よかった、おーナイス、よくよけた、あーもういいや、あーぶねー、ナイスだった、うまい、よしよし。さあここでその火が早い、やばい、そう来たか、あーなんかここやきっとやられそうな気がするな。まず逃げろ、あ、コース、まあいいか、コースだとどうなんだろう、あ、まあいい、あーちょっとランクが上がるだけか、だけかっつってもランクが上がったら困るんだが、やっぱ下打ちしちゃった、あー絶対いけない、よし、え、まあいいや、いやあ、あーちょっと青が早かった、青取るのが早かった、これわお、やばい、ここはなんとかクリアしたいね。なんかそんなに難しくはないんで、そのなんかね、突っ切っちゃいたくなるんですよね。あ、やっぱ打ち返しがめんどくさいかな。あれ？なんで？ちょっと待って、ちょっと待って。なんでこんなとこでやられるんだろう。いくない。やばい。よし。打ち返
返しだけ気をつけろ。あ、危ねえ。あ、何やってるんだろう。あれ、ちょっと待って、なんで、あれ、こんなとこでやられるか。まあ、2周目らしいんで、まあ、あんまり簡単すぎるのは良くないんだけど、残り残機が減っ、アイコンが減り始めた。やばい。やばい。うわ、ここで終わる？いやー、それは避けたい。ちょっと待った。あー、いけるかと思ったけど、ダメだった。やばい。なんで俺はこんなステージを作ったんだー。よし、ナイス、よけ。まあでも、あー、スピードが少ないか。オプションだったか、ここは。あー、怖い。そう、これね、ランダムなんで結構ギリになってくるんだけど、あー、いやこれなんでこんなステージ作ったんだろう。ちょっと保守保険、あ、まあいいか。ああ、フォースの位置になった。まあいいか。ああ、怖い。だから、こう、積み上がってほしいんだけど、結構ギリにね、で、しかも、これ貫通してるでしょ？これ。いやー、貫通じゃないんだよな。あ、もう、方向間違えちってるね。あれ？フォースでいいのか？今なんかレーザーの位置で撮った気がしたけど、まあいいか。うわー、怖い。あ、やべ、間違えた、違う。今なんかね、左下に積み上がったのがあったんで、そこに隠れようかなと思ったんですけど、ダメだった。ちょっと考えすぎた。あ、もうこの段階でオプションか。じゃあ一個取っちゃおうか。保険あるし。あ、危ねえ。うわー、なんかクリアしてるな。もう完全に、あ、これいけんじゃねえ、こっちか。うわー、ダメか。さっき積み上がったやつの、積み上がった状態なんですよね。だからいけるかなと思ったんだけど、ダメだった。あ、やべ、ランク上げちゃった。あ、やべ、もうよくクリアできるのに、ランク上がっちゃうんで、スピードがさらに、やっぱ速い。ねえ、こうなっちゃうんで、間違えちったよ。よし。まあ、ミスタイルは取った方がいいな。難しいっすね。あー、打ち返しが。
いやー、そういうとこでやられちゃ困るんですよね。そこじゃない。なんか、あ、やば。まあいいか、うまく、よし。ちょっとスピードが足りない気がしますね。どうやったら積み上が、いや、あー、いやー、無理だなー。いや、あの、だから結構迫られる場所からこう加速して、やべ、あ、終わっちゃうぞこれ。あー、もう、残り残機ない気が、あぶね。いやー、やっぱ無理か。ここは。あれ、なんでこんな、あれ、なんでこんなスピード速いんだろう。あれ、まあ、いっか。終わっちゃいましたね。なんか、この中間地点ちょっと見直ししたいな。クリアでき、まあ、できないことはないんだけど、まあいいや。はい。何分？あ、1時間。1時間以上かかりましたよ。で、ハイスコアが2位、ランクが2番目。1番目は確か前回、スプレッドボムで、2周目の、9面まで行った、最終面ですね、に行ったとこなので、まあ、一番装備でここまで来れたらいいかなっていう感じですね。で、今、今回このゲーム9ステージあるんですけども、エディターツール、もう作っていまして、まあ今あるこのステージをカスタマイズしたり、新たに、ステージを追加するとか、そういったのをですね、ナクストを使って今実装しています。もともとビューのバージョン2で JavaScript で実装してたのがあるんですけども、まあちょっとナクストをまあ学習しようとしてるのと、まあ、もともとが JavaScript で書いてるんで、もう管理が大変なんですね。なんで TypeScript にして、やっぱり大きな、やっぱ規模が大きくなったら、やっぱ TypeScript の方が、やっぱメンテしやすいですね。やっぱ型定義ってやっぱ強いな、強いっていうのは、その、やっぱ便利だなって思いますね。で、今そのNextでそのステージ用のエディターツールを作っていて、まあ年内には完成して、まあこの動画で披露できたらいいかなと思ってます。じゃあこれは終了で、オープニングに戻ります。次はまあ、今まで標準装備で、プレイしてたんで、次はこのエディットを使ってですね、こういった、いろんな武器をちょっとまあ、選んでプレイするやつを、まあ、ちょっと今度配信したいなと思います。はい、じゃあ今回は以上になります。はい、ご視聴いただきありがとうございました。